私だよ。二十歳の頃だった。私学校に行ってたんだ。どっちかっていうとそう、田舎のやぼったい、よく言ってお嬢様タイプだった。友達はほとんどいない。学食で一人でいつもご飯を食べていたんだ。そしたらそう、隣に高田くんがやってきた。高田くん、今日は覚えて帰れ。私の好きな人高田だ。で、高田くんが横にいたらそりゃ緊張するだろう。毛穴が全開だった。汗もダラッドラかいて、顔もテッカテカだった。パッて見た時に、え、ニス塗ってるの？言わんばかりだった。光沢？いや、光沢だ。光沢みたいな置物の私がこう座ってて、横に高田くんも座ってて、その横に可愛い女の子が座っていたんだ。で、その女の子がハックってくしゃみしたんだ。これ可愛いだろう。例のハックハック、これだ。これを私もやればこっちにも可愛い女の子がいるなって高田くんが思ってくれるかなと思って、私計算してやってみることにしたんだ。わざとシーンとするのを待って、来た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 、ハック、おう、ゲップが出ちゃったんだ。台無しだ。その後、私、高田くんと同じ授業を受けていたんだ。そう、ストーカー。大きな教室があって、高田くんは後ろで男の子、女の子と楽しそうに喋ってるんだ。私もそこに行きたいんだけれども、パーッとドアを開けて、パーッと行って高田くんを見ることもできず、バーッとまっすぐ行って、先生とマンツーマンみたいな授業を受けてるんだ。ノートを広げて、ずーっと、高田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 、呪いのように書いてたんだ。こう言って、そういうことだろう。高田くんのことしか考えられない。もう一途だったんだ。ずっと高田って書いていたら、先生はそりゃ授業だから、なんかの流れで誰かを指すだろう。じゃあそこのところを高田、はい！返事しちゃったんだ。そしたら後ろで高田くんの男の子の友達とかが、おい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 、高田だってよって言って、私も、やめてよって言いながら、ちょっと嬉しいんだ。私は嬉しいけど、高田くんはどう思ってるんだろう。まんざらでもないっていう顔してくれてるのかなと思って。ちょっと振り返ってみようと思って、私立ち上がって、振り返ろうかなと思ったら先生が、バーンって突きを叩いて。やめないかみんな！少しは高田の気持ちを考えろ！え、なんで？台無しだよ。あれから、二十数年。ピュアなお嬢様は、立派な、SM の、女王様に、なりました！いいタイミングで出てくるじゃないか。どうせガブガブ飲んでほしいんだろ。43歳中年でも恋の思いを馳せるガブ飲みの味、満足かい、この豚野郎。さあ君もガブ飲みしたいときをツイッターで投稿しよう。優勝者は20万円のお小遣いがもらえる。ガブアングランプリ、ガブ飲み。